誕生日おめでとう。自然と共にしなやかにナチュラルに生きているそよ風みたいな君が好きだ。太陽は体温を温めてくれる。雨は心を浄化してくれる。草花は肌を優しく包んでくれる。そういう感覚を生まれながらに持っている人、愛情深くてどこまでも優しい小さな虫や生き物にも心を止めることができる君が大好きだ。もし今疲れやすくなっていたり心が落ち込みがちだって思ったら、君の大好きな自然の中に入っていくといいよ。森林の中を散歩したり海辺に行ったりするのは最高だ。もしそんな場所に行けたら、木々に波に触れてみるといい。懐かしい感覚が湧き上がって君に再びエネルギーを巡らせてくれるよ。君が今とても忙しくて大都会の中で身動きが取れないなら、空を見上げるだけでいい。その空の色が灰色でも茜色でも群青でも君を癒してくれるはず。もしそれでも気持ちが変わらなければ、自分に聞いてみよう。君は自分がしていることを取るに足らないつまらないことだと思ったりする時があるんじゃないかな。もし滞りを感じているなら、それは大きな変化の前触れだ。ジャンプする時、体を低くしなくては高く飛べない。それと同じことなんだ。君にとって不都合だって思えるこの雨だって完璧な計画の一部なんだ。誕生日おめでとう。君を信じていて好きだよ。